みほちゃんという子、看護学生の子の友達と遊びに行った先で交通事故を目撃しました。勉強中の身ではあったのですが、救急隊員が駆けつけるまでの間、友人の手も借りながら車にはねられた女の子の応急処置をしました。やがて救急車が到着し、女の子は一人だったので、私たちも一緒に救急車に乗り込み病院へ。しかし女の子は病院へ向かう途中、出血多量、その後内臓破裂も判明で、救急車の車内で亡くなりました。私はショックで看護師になるのをためらいました。しかしあの場に居合わせた友達や看護学校の友達や講師の励ましに背中を押され、私は無事に学校を卒業、看護師の資格も取得しました。看護師1年目で配属されたのは外科病棟でした。覚えきれないほどの病名や専門用語を、毎日のように訪れる患者さんの死、先輩看護師や医師からのいじめや暴言、精神的にきつくなってきたある日、夜勤明けに病院の屋上で景色を眺めていました。しばし景色を楽しみ、後ろを振り返って金網に寄りかかると、見覚えのある顔が、看護学生時代に助けたあの女の子でした。事故当時は衣服や顔も血だらけでしたが、救急車の車内で顔の血は拭き取ったので、顔は忘れませんでした。名前もその時に聞いてあります。みほちゃんという子でした。みほちゃんはあの時の服のまま血はついていません。ただただ微笑んでいました。私がみほちゃんと声をかけると消えてしまいました。それからというもの、みほちゃんは病院のあらゆる場所に現れました。病棟の廊下、ナースステーションの前、病室や職員用食堂の窓際、いずれも微笑んですぐに消えるだけ。共通していたのが、私が精神的または肉体的にしんどい時や、重病患者さんの治療やケアで腕を試されるような時でした。それから数年後、私は主任を任されるほどになりました。主任として初めて出勤する朝、少し早めに私服で更衣室に入ると、私のロッカーの前にみほちゃんが立っていました。私が近づくと、みほちゃんは笑顔でこう言いました。みほを助けてくれてありがとう。みほね、あの時お姉ちゃんの声、死ぬまでずっと聞こえていたんだよ。大丈夫だよ、あともうちょっとで病院だからね。処置しながらずっと言ってくれたよね。私は当時を思い出して泣きました。ほら、お姉ちゃん、時間だよ。苦しんでる人がお姉ちゃんを待っているよ。お姉ちゃんのこと心配でそばにいたんだけど、もう美穂も行かなきゃ。お姉ちゃん、看護師さん、ありがとう、そしておめでとう。そう言うと美穂ちゃんは微笑みながら消えました。それ以来姿は見かけなくなりました。私は現在小児科病棟に配属され、市長として頑張っています。みほちゃんのことは一生忘れません。いかがでしたか？よろしければチャンネル登録をお願いいたします。新しいお話を追加していきますので、ぜひまたいらしてくださいね。